いらっしゃい。ここが私の親戚がやってる宿やね。どうよ、夏を満喫できそうじゃない？おはよう。早く起きれたから浜辺を散策してたんだ。まだ暑くないし、潮風が気持ちよかったよ。もう一回りするけど、一緒に行く？食後の一休みっと。泳いだり浜辺で遊ぶのもいいけど、海の家から遊んでいる人たちをぼーっと見るのも悪くないな。さて、お夕飯は何でしょう？せっかくだし、海の幸がいいよね。たくさん泳いだ後だから、なんだって美味しく感じるんだけどさ。夜の浜辺といえば、そう、花火。見てよ、たくさん用意したんだから。全部終わるまで寝かさないよ。日焼け止めはこまめに塗り直さないとね。あたしだって一応そういうところにも気を使ってるよ。焼けると後が大変だし。夏だ、海だ、魔女退治だ。というわけで、ノリノリサマーモードのさやかちゃんだけど、魔女退治で手抜きはしないからね。この暑さだし、相手が夏バテしてたりはしないか。よーし、こっちも気合い入れて暑さを吹き飛ばすよ。遠泳行く人！お、やる気満々じゃん。あそこに見える島まで先に着いた人が勝ちだよ。よーい、スタート！扇風機に向かって、あーってやるやつあるじゃん？子供っぽいって思うけど、ついやっちゃうんだよね。こら、京子！そのブルーハワイ、あたしのかき氷だから、勝手に食べないでよ。自分の分、あるでしょ？あっちの海岸は、サーフィンする人たち用なんだって。波に乗るって、どんな気分なんだろう。あたしも、挑戦してみようかな。じゃーん！どうよ、この水着。みんなで海に行くってことで、新調しちゃったんだよね。浮かれすぎかな。あはは。まどかやほむらみたいな水着もいいよね。可愛くって、女の子らしくてさ。ただ、私はな、キャラじゃないっていうか。ひゃー！マミさんの水着姿見た？あれこそセクシー&キュートって感じだよね。憧れるわ。水着姿をあいつに？見せに行くわけないでしょ。ただの幼馴染だし、いきなり水着見せに来られても困るだろうしさ。どうしたどうした？水着姿のさやかちゃんに見とれちゃった？って、そういう反応されると、こっちが照れちゃうんだけど。